前回扇形、ね、皆さんが本当に嫌いな扇形というのは、黄色い部分がだいぶ頭に焼き付いておりませんかね。うん、では円に対して円を360等分したうちの中心角の倍だけしてあげれば面積でも個でも、ね、求まるんだと。だから公式を覚えようとせずに、まず理解をしようと、自分で求めてみようという発想ですね。さてです、そこでですね、前回扇形道路で2通りの方法があると話した、これがもう一個のやつなんですね。22ページ「火を使う」ってやつなんですね。で実はこっちの方が、使い勝手がいいというか使い道が多いんですね。さてここまでは公式を利用し、公式としては公式は覚えるものではないんですけど、一応公式を利用し扇形の弧、面積および中心角を求めてきましたがって書いてますよね。公式に頼らず比の関係から考えてみたいと思います。一番最初に微妙だな、中心角によって、ごめんなさい、こうですね。ほら一番最初円のところで、弧の話しましたよね。弧と弦と中心角の関係に、これ中心角でしたよね。これ中心角、どうしようか、中心角ですね。だから例えばこれ円の中心角360度だったでしょ。これ360度でしたよね。だから例えば、円の面積と中心角の関係、例えばこの中心角が一番分かりやすいってこれ90度になったとしましょう。90度って360度の4分の1ですよね。だから当然この扇形の面積っていうのはこの円の面積の4分の1ですよね。それはどっか出てきたかっていうと中心角との関係、比ですよね。360度に対して40度の関係、ね、当然この長さも円周の対する4分の1になりますよ、ね、なぜかっていうと360度のうちの90度、そういう感じで中心角との関係に、比の関係によって、扇形の面積なり扇形の弧の長さっていうのは求めることができる。だから比例の関係式を作ることによって、今まで公式として覚えてたものも公式を使って解いたものを比を使って解けるんだということですね。で22ページ、ですね、扇形の弧の長さ面積は中心角の大きさで決まるんだと、ね、今話したとおりそうでしょ。一番90度が分かりやすかったと思うんですけど事例として。そこで、丸3、扇形の弧の長さと中心角の関係、まずここの話をしますね。半径の等しい円と扇形において扇形の弧の長さと円周の長さの比というのは中心角の大きさと円の中心角360度の関係と等しいんだと。今ちょっと図形しちゃいましたけどその通りですよね。そうすると、分かりやすく書いてみましょうか。円があってこれ5センチでしょうかね。5センチの円があってこの長さが2π、 2π って6センチぐらいか。このぐらいにしておきましょうかね。中心角の大きさを求めていきましょう。だってこの円の中心角360度って分かってるのが360度で、この部分これはまあ x 度って分かってる、じゃあもう比どうなるかですね。扇形一応書いていきましょうか。扇形のこの長さ対円周というのは当然中心角角と360度、これ円の中心角ですねとの関係と、これでもこういう比の時は2単位でやった方がいいので、
で、このように比例してるんでしょ。当たり前ですよね、こんなのね。よろしいでしょうか。当たり前しちゃいけないのかしら。で、じゃあ今この比例式は、比例のこの関係式が成り立つというのは、よいしょ、よろしいですかね。いいですかね。そうすると今、中心角、これ x と置きました。ね、中心角 x と置きましたので、まあ、中心角ですね。中心角この角を、まあ、x と置きますと、これくらいと見てもいいですかね。こうなりますね。この長さ 6π です。はい、6π。で、円周。円周は、はい、半径5ですから、5×2×π ですね。は、中心角 x。300度。で、まあ、内弧の積は外弧の積に等しいっていうのを覚えてらっしゃいますかね。うん。まあ、ちょっともう一回定理に書くと。ね、内弧の積は外弧の積に等しい。だから 10πx イコール 6π×360 で、この時両辺、これ全部掛け算という前提ですよ。両辺全部掛け算の時はもう同じものをこれ約定したんですね。で、ついでにもう一回やっていい？これとこの0消しちゃっていいでしょうか。あ、ケロそれよりもこっちの答案の方がいいな。ごめんね。あ、同じか。どっちでもいいや。あ、ごめんなさい、消しちゃった。ということは x イコール あれ？あ、問題これ 6π じゃないじゃん。なんで 6π になってるんだ。ごめんね。どこから6倍出てきた。ごめんなさい。2ですよ。すみませんでした。2ですね。ごめんなさい。ごめんなさい。じゃあちょっともう一回ね。もう一回ごめんなさい。うん。あ、そっかそっかそっか。2倍だからこれ、円周率が3って言ってたから6ってイメージしちゃったから変に。ごめんなさい。5センチだからちょっと長さ6ぐらいってどのぐらいかなと思ってやってるうちに 6π って書いちゃったんですよ、私が。失礼いたしました。それがごめんなさい。2π ですね。ごめんなさい。ね、すいませんでした。よくないですね。で、だから 2π でしょ。2π に対して円周。で、中心角に対して360度。よろしいでしょうかね。で、まあ、こう計算していったんですね。で、まあ、やりましょうか。だから 10πx イコール360 2π かける360ですね。360で、もう π は消しちゃうんでしたよね。こうやってね。で、まあ定理になると 10x イコール360の2倍、720。まあここで10でね、36×2 でも構いませんけどね。で、x イコール72。失礼いたしました。うん。よって中心角が72度になるんだとね。この関係。だからこれ左側、ね、弧に対して円周、中心角に対して円中心角という関係ですね。まあ、これが一番いいと思いますね。別にあんま変なこと言うのはそうかな。まあ一応これでやっていく、これで関係式作った方がいいと思います。いいね。まあ、一応 2π 対 x イコールこれ対これでもいい。まあこっちの方がいいな。まあとりあえずこれでいきましょうね。辺の長さ、長さ同士、中心角同士っていうふうに比較した方が分かりやすいですからね。よろしいでしょうかね。がよって中心角は72度って形になるんですね。それではですね、ここに関しては丸3やって問23、丸4やって問24ってやった方が分かりやすいので、問23の括弧1で確認してみましょう。よろしいでしょうかね。うん。よいしょ。よいしょ。P の
はい、次の扇形の中心角と面積を求めてみましょうね。ほら、半径6、この長さが 2π、さっきと同じですよね。さっきは半径5、この長さが 2π ですね。あ、半径が変わっただけか。まあいいでしょう。まあ書いておきます。そして、半径まいでしょう。で、こうですね。半径6ですね。6センチ。で、この長さ2π。大体ちょっと長いぐらい。黄色の方、ね、でこれが 2π ね。で、求めたいのはここです。これですね。これそして、求めたい中心角と面積ですね。で、中心角求まらないと面積求まらないので、まず、中心角を求めちゃいましょう。括弧1、中心角を、まあこれで1と思いますよ。遠くとで大丈夫です。遠くと比やりましょうね。覚えてらっしゃいますかね。扇形の弧の長さ対円周イコール中心角対円の円周、360ですよ。扇形 2π です。扇形のこの長さ 2π です。だから 2π に対して円周は 6×2×π ですね。で、この中心角、扇形の中心角は x、 円の中心角は360、ね、で内項の積は外項の積、文字を左辺に折っていきたいので内項の積を先に計算するんですね。で、まあ、でね、約分のことを考えると何でも計算せずにこうバラバラにしておいた方がいいかもしれないですね。これ 2π×360 ね、数は小さい状態の計算しやすいですからね。そうするとほら 2π2π と引いちゃうでしょ。で、この6とこれもでしょ。だから x は60度で、ここが60度と分かりました。中心角が60度と分かりました。あとはもう一回だけやっとこう。ここに見えない方ですね。ここ。中心角1度の扇形って考えるんですよ。中心角1度ね、の面積を60倍してあげるとこれ全部黄色になりますよね。だからこうやります。面積は、面積ですね、面積は、はい、いいですか。 6×6×π、これでこの大きな円の面積です。それを360等分して、今、はい、この時点でここの黄色が出てきたんですね。これを60個集めれば全部これが黄色に変わるわけですよね。このイメージです。よろしいでしょうか。そうするとどうしよう、まあ、これとこれで6分の1になってしまうので、ね、まあ 6π だ。これで 6π ですね。ね、6分の1になるからね。今度この6と6で100人できますからね。よって中心60度、うん、面積 6π 平方センチメートルですよ、というふうになるわけですね。この黄色いこのちっちゃな扇形ですね、中心角1度の扇形を常に意識していただくと問題ないと。じゃあ括弧2は全く同じです。括弧2は半径約が18になって、この弧の長さが 32π になるわけですから全く同じ。だから、ここが、32π なんですか。で、まあ、これが18になって、ね、あとは解いていけばいいわけだというだけの話ですから、
別に難しい問題ではないですね。同じように真似していただければ、理解した上で真似していただければね、よろしいと思います。はい、では22ページに戻ってください。また22ページに戻ります。この丸4、扇形の面積と中心角の関係ですね。さっきは、この長さと中心角、今度は面積と中心角の関係、まあもうイメージ湧いてますよね、皆さん ね、よし、よろしいですかね。だから例えばここが60度だったらさ、今だよね、これ全部が360度ですから、この円の面積の6分の1っていうのは分かりますよね。なんでって言ったら360度ね、これ60度でしょ。もしピンとこなかったら360の中に60何個入ってるかって、6個入ってるから、じゃあこの円の6等分したら1個だなって発するのもあるですね。だから中心角 と、円の中心角360度と扇形の中心角の比の関係っていうのは面積の関係でもあるんだ、ね、扇形と円の面積の関係でもあるんだっていうんですね。だから丸4、22ページですね。丸4、扇形の面積と中心角の関係、まあ、一応書いておきますけど、扇形の面積、面積と円の面積ですよね。面積はちょっと2段になって申し訳ないですけど、ここを x、 中心角を x、 こういったのが x 対360度の関係で、やっぱりこういう関係しか成り立つんだってことですね。よろしいでしょうかね。では、例題解いていきましょう。半径が9、これが9ですね。半径が9、9センチ。で、中心角120度。逆にでかいですね。120度。このぐらいですか。扇形の面積求めてみましょう。まあ、これはね、今度はちょっと問題。もう中心角でしょ。もう今度はこれを x、 面積は x ね、無単位でやっちゃいましょう。面積 x ときましょうね。面積 x ですよ。そうすると、はい、面積 x、 あ、かさなきゃダメか、扇形の面積、面積を x、単位は後から問題に合わせればいいので別に気を使わないでですね、この感じでね、はい、x に対して、面積 x に対して円の面積っていうのは 9×9× π なんだ。よろしいでしょうか。で、ここを中心角120でしょ。それに対して円の中心角360、こういう関係式になってます。だから、今度は外交の積、内交の積にしましょうか。なぜかって文字を左辺に持ってきたいのでね。だから 360x=9×9 かける π かける120ね。よしでしょうかね。このままこういう方が見やすくない？だってこうさ、こうできるでしょ。ああ、どうしようかな。こっちの方がいいか。これとこれで 3x にしたらいいね。で、3とこの9で3にして x=3×9π で 27π との方がいいかな。今日ごめんなさい、丁寧にやろう。で、ここだけはやらせてくださいね。これはもう慣れる。だから 3x=、ね、このところが見やすいでしょ。こうして3だよね。だから x=3×27π だね。字は汚くても丁寧に解くってやつですね。でよって、で面積は27、ここで単位で、あ、27π ですか。
27π 平方センチメートルになったと。いかがでしょうかね。さあ、じゃあ今度はですかね、扇形の面積と円の面積っていうのはその扇形の中心角と円の中心角の比と同じなんだとね、よろしいですかね。それでは問い24ページの問い24のカッコ1を私がやって、ここはお話は終わりにしたいと思います。検査手順にね、大丈夫ですよね。よいしょ、うん、ほいほいほい。はい、じゃあ問23ページ、うん、23ページの問い24のカッコ1やらせてもらいます。次の扇形の弧の中心角、扇形の中心角と弧の長さを求めてみましょうですね。はい、でどんな感じ、こんな感じ、こんな感じですね。こう転線しておきましょう。で、これが9センチですね。で、45π 平方センチメートル。で、まあ、中心角で x を取っていきましょうかね。で、やりましょう。中心角を、扇形の面積はと円の面積は中心角同士の比と等しいですから、まず扇形の面積が45って書いてありますよね。だから 45π ですよね。円の面積は半径9ですから 9×9×π。 そして、はい、左側扇形の中心角 x に対して円の中心角は390。これを解けばいいですね。よろしいでしょうかね。と、まあ、9×9×π×x は 45π×360。 で、ここ1個すぐ分かりね、こうですよね。まず当然 π はもう消しちゃっていいですね。よろしいですか。あともう1個ぐらい消しちゃおうか。9と45ね、ここまでやってきましょうかね、こうね。そうすると、まあ9x=5×360。で、まあ、ここでもう一回やってみます。で、今度、縮36だから、よいしょ。この9と、この36で、縮36の40ですよね。だから、x=5×40。で、200だと。よろしいですかね。だから、ここで中心角が200度と分かったんですね。200度。よろしいでしょうか。うん。そして、あとは問題何かっていうと、なんだっけ、弧の長さか。また書けなくて、ここに書かせてください。弧の長さですね。弧の長さっていうのは、円周を360等分したうちの200個分って分かりましたから、弧の長さは、9× 直径ですね。×π×360等分したうちの200個。で、まあ、どうしましょうか。これでこうしちゃうといいかな。これ40でしょ、こうやってね。ね、そうするとこれ40と200でこれ5になりますから、まあ、2×π。これ40分の200だからこれ5になるでしょ。だから 10π ですかね。よろしいですかね。よって、中心角は、200、うん、で、弧の長さですか。この長さは 10π センチメートルだというふうになるわけですね。いかがでしょうかね。うん、ね、だから比ですよね。つまり左側に対して、左側は扇形、右側は円に関するね。で、これは面積同士、こっちは中心角同士ですね。で、並べていけば、あとは、
内向の席は外向の席で、文字が左辺に来るように、まあ、内向を、今回は内向を先にやった方が文字 X が左に来るから先に内向やりましたから、まずどっちか、まあ、外向からやっても別に問題ないんですけどね。大丈夫ですね。これ外側ですから外向ですから、ね、外向。こっちも外側だから外向ね。で、これ内側だからそれぞれこれ内向って言いますけどね。大丈夫ですね。ということで、これで、とにかくこの、扇形のね、中心角と円、もしくは面積、もしくは中心角と弧の長さのっていうのは、この比の関係でよく問題を解くことが多いので、この辺しっかりと覚えておいていただければ、慣れておいていただければね。括弧に括弧、それぞれの括弧に、問23と問20の括弧にはもう、皆さん自分でもう一回練習してみてください。よろしいでしょうか。では、ここまで終わりにしたいと思います。